はい、それではですね、今回は簡単にできる自家製フォカッチャの作り方となります。意味はですね、イタリア語で火で焼いたものとなります。じっくりですね、確認して、作っていきましょう。それではよろしくお願いいたします。最後にですね、全体のレシピをですね、貼り付けてますので、ご確認の上みんなで美味しく作っていきましょう。はい、ローズマリーですが、基本ですね、焼く前にですね、上から振りかけるんですけども、私の場合はですね、もう中に、半分ほど混ぜ込んだ方がですね、より一層香りが引き立つので、ね、どちらがいいかはですね、ご自分でご判断されて、お願いします。はい、高野料理フス始まっちゃいます。はい、次はですね、お水で足していきましょう。ぬるめ湯40度程度はいいですね。ある程度ちょっと熱いぐらいを入れるとですね、混ぜようときにいい温度になるかなと私は思います。ちょうどですね、こねくり倒してください。お願いいたします。こんな感じですね。はい、ゴムベラを使ってですね、周りをきれいにこそぎ落としていきましょう。オリーブオイルをポロポロとかけますと、ラップをしたときにですね、上がくっつかないんで、これをやっていきましょう。よろしくお願いいたします。はい、それではですね、発酵時間です。約ですね、40分ほど発酵させていきましょう。ふっくらもちもちになってますね。はい、それではですね、一度ガス抜きをしていきます。ガス抜きをした後にですね、この型にね、入れまして、再度ですね、二次発酵いたしますので、お願いします。はい、型にですね、入れる際はですね、両サイドを意識しながらですね、全体が均等になるように、入れてください。はい、続いてローズマリーですね、上に、全体に行き届くように、パラパラっと巻きます。で、塩なんですけども、今回は六助の塩を使ってます。一番いいのはですね、フルルドセルがですね、一番いいかなと思います。はい、それではですね、ラップをしまして、二次発酵になります。この瞬間がいいですよね。ふっくらなりますよ。ふーわー。はい、二次発酵が終わりましたら、全体にですね、オリーブオイルを塗りまして、ピケという作業を行います。指でこう突き刺すという意味ですね。突き刺しまして、全体が膨張しないように、型を作るみたいな感じですね。はい、はい、続きましてオーブンいきます。オーブンの温度ですが、180度で、家庭用のオーブンだと約30分程度ですね。仕上がりに期待しましょう。わお、この出来たてほやほやいいですね。もう今日もですね、いい感じに焼けることができました。このね、上から散りばめたローズマリーの香り最高でございます。それではですね、カッティングして、中をちょっと見ていきましょう。湯気がほわっと立つのがいいですね。ふわー、ふっくらもちもち。うわー、いいね。お肌、10代みたいな感じですね。はい、まずですね、この所要時間、発酵で40分を2回して、家庭用のオーブンだとですね、30分の約時間にかかったかなと思いますね。ちょっと食べていきたいと思います。まずはですね、カット、ここもカットしとけてね、もう一回カットして、この小さいサイズがまたいいよね。おお、この湯気いいんじゃない、これわかる、これこれにね、このちょっとね、バージンオリーブオイル、サニーで買ったやつね、これをかけて、このね、フレッシュなローズマリー、パラッパラッ、そのガーリックもあったらいいかもしれないね。美味しいガーリックね。私がですね、ハイアット時代にですね、パンの付け添えのガーリックのオーブン焼き、それもですね、動画で上げてますんで、ぜひ見てもらったらいいかなと思います。それでは、いただきます。めっちゃうまい、これ。めちゃんこうまい。またね、私のレシピのね、塩加減最高。うまい。私の店でもこれ出してるんで、ぜひ食べてもらったらいいかなと思います。ほっかほか。やっぱね、料理人はパンも作れなくちゃダメですよね。うん、これくらい簡単やろ。ちゃちゃっと練って、発酵させて、ポロッとオーブンに入れて、パーンと。
焼くだけなんだ。パンパンパン。はい、ということで今日もご視聴ありがとうございました。今回はちょっと長めのですね、YouTube 動画を久々撮ってみてですね、まあこっちの方が面白いかなと思いましたね。最近はショート動画ばっかりなんで、ぜひですね、適度にこういった動画もですね上げていこうかなと思ってますんで、今後ともよろしくお願いします。まあ動画が面白かったらですね、グッドコメント、グッド評価よろしくお願いします。またですね、こんなの作ってほしいなっていうコメントがあればですね、ぜひコメント欄に書いてもらったら作成しますんでよろしくお願いします。それではまた、バイバイ。はい、ご視聴ありがとうございました。今回の動画でした。最高な簡単なフォカッチャのレシピとなります。こういったですね、動画も上げてますので、ぜひ見てください。それじゃあまた来週、バイバイ。